今日はイクラで、深瀬釣りをしたいと思います。はい、来ました。おお。はい。おお、いいサイズ釣れましたね。ニジマスくんですね。いくらじゃ釣れない？来たー。はい、来ましたよ。これはヤマベですね。おお。はい。はい、ヤマベ釣れました。はい。はい。これは。はい、来たー。はい、来ましたよ。おお。はい。はい、ニジマスくんですね。はい、ニジマス釣れました。はい、ニジマスくんです。はい。はい、ありがとう。はい、来たー。何かな？あー、ちっちちゃいニジマスですね。はい、来ましたー。うわ、ちっちゃ。うわ、なんだこれは。ちっちゃいニジマスですね。はい、来ましたー。またちっちゃいのですね。
いきたーはい、来ましたよ。はい、ニジマスくんです。はい、ニジマスくんです。はい。はい、ありがとう。お。はい、またちびちゃんです。じゃあ、ニジマスですね。はい、来ましたよ。またちびちゃんですね。またちっちゃい子の釣れた。ニジマスくんです。はい、来た。またちっこいのか。はい、来た。お、ちょっとサイズいいくなりましたね。はい、ニジマスくんです。はーい、こんな感じです。はい。おはい、来ましたよ。はい、ニジマスくんです。はい、ニジマスくんです。はい、来ました。はい、ニジマスくんです。お、なんだ。うわ、すごいちっちゃい。
なんだこれ。でっかいのどこ行ったんだよ。はい、来ましたあらら、またちっちゃいな。はい。はい、来たはい、またちっちゃこいの釣れましたね。あーっと、なんだこれ。いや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 。